はい、サナゲグリーンロードのパート6です。休憩も済み、折り返してキロに着きます。このコース最大の難関はこのキロにあります。行きは回生ブレーキの危機に感動した、あの長い下り坂が当然のことながら長い上り坂になるからです。昔マウンテンバイクで通った時もこの帰り道がめっちゃしんどかったのを覚えています。さあ、最初は緩いですが上り坂が見えてきましたね。なんかちょっと憂鬱な気分、でもね、今回は TB1E ですから電動アシストが助けてくれるはず。上り坂っていうのは角度もそうですが、なんといってもその距離が長いっていうのがしんどいです。ここら辺はまだ傾斜が緩いので大丈夫です。やっぱり下りは楽だな。こういう時は自分のペースっていうのを保つのが肝心ですね。Thank you.
シャドがきつくなってきた。でも 7% の坂はまだ先だよな。ここら辺からいよいよ厳しくなるか。バッテリー残量気にせずパワーモードで行こう。脚力がないのでスピードは出ませんが、電動アシストが助けてくれるので確実に登っていけます。やっぱり助かるな、電動アシスト。あ、ちなみに言っておくと、この道は反対車線には歩道が設置されてませんので、自転車の場合行きも帰りもこの歩道を走ることになります。にしてもやっぱり長いな。はい、では今回はここまでとさせていただきます。上り坂はまだまだ続きますが、ゆっくり確実に登っていきます。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければ高評価、チャンネル登録、よろしくお願いいたします。